今回は静岡県浜松にやってきました。静岡県は東から西まで東西に長い県です。静岡市と浜松市、これね、街の雰囲気そしてグルメもちょっとね違うんじゃないかななんて思っています。どんな旅になるか、ここ浜松でうまいもん探しの旅やってみたいと思います。さあ、今回の舞台は静岡県浜松市。浜松といえば2023年の NHK 大河ドラマ徳川家康の舞台なので、別名出世の町とも言われているんです。さあ、そんな出世クラスのグルメを求めてスタートです。まずは浜松グルメというよりは静岡グルメになります。ズバリ爽やか行きます。というのもですね、以前爽やか食べたんです。そしたらですね、デミグラスソースで食べてしまって、動画を見た視聴者の方からコメントをいただいたんですね。その内容はですね、静岡県民はオニオンソースで食べますとご丁寧にメッセージいただいたんでね、今回はリベンジします。ということで向かったのは爽やか浜松城和店。爽やかハンバーグは静岡県にしかないハンバーグチェーン店なんですけど、知名度だけはもう全国区と言ってもいいでしょうね。ということで注文したのはランチのげんこつハンバーグです。さあ、そのげんこつハンバーグ、ソースは念願だったオニオンソースだ。どうですか、この光り輝くオニオン、そして鉄板から響いてくるジュージュー音がたまらないじゃないですか。そんなハンバーグ、もちろん牛肉 100% のレア焼きなんです。それではいただきます。するとどうですか、噛めば噛むほど肉のうまみ、そして肉汁がじゅわーっと口の中に広がるんです。そしてオニオンソースとの相性、肉のうまみを邪魔しないんです。さあ、続いてはまだ驚く食べ物があったんです。それは今回初めて口にするライ麦パンなんです。このライ麦パン、ちぎるとライ麦の香りがうわーっとテーブルの上に広がるんです。そしてあったかい、ふかふか、ほかほか、ふわふわのパンなんです。この爽やかのライ麦パン、インターネットで調べると評判がとてもいいんです。なので僕もと思って注文してみたんですけど、この真相も本当でした。さあ、そんなライ麦パンを食べていると飲みたくなるのがセットのランチスープ。そのスープ、季節前の野菜のコンソメスープなんですけど、特にキャベツの食感がいいんですね。野菜豊富で嬉しい限りです。さて、野菜といえばハンバーグの付け合わせについている野菜も美味しいんです。そんな野菜を食べながら再び牛肉 100% レア焼きのハンバーグへ戻る。そして念願だったオニオンソース、そのオニオンの甘み、そしてハンバーグのうまみ、お互いが相まって支え合ってるんですね。納得です。特うま。さあ、浜松の夜です。ということでね、これから一杯行きたいと思うんですけれども、もう目星はついてるんです。ということでやってきたのは浜松で老舗の居酒屋太郎丸本店。昭和55年創業の太郎丸は浜松の酒場好きには知らない人はいないというぐらいの老舗の居酒屋なんです。なので一度浜松に行ったら行ってみたかったんですよね。さあ、店内に入るとコの字カウンターに腰をかけました。さあ、お疲れいっぱい、まずは生ビールを注文しました。すると嬉しいですね、お通しもついてきました。これメカブでしょうか。さあ、浜松の夜に乾杯です。さあ、そんなビールのおつまみにうなぎもんじゃコロッケを注文しました。これ太郎丸の名物商品だと思うんです。さあ、そのコロッケのそばについている、これ山椒なんです。そう、うなぎもんじゃコロッケ、うなぎはどこに入ってるのかなって、まだちょっとこの時点で見えないんですけど、一口食べてみます。するとコロッケの食感、ホクホクじゃなくてネチョネチョって感じの変わった食感なんです。さ
さあ今度は山椒をつけてみます。山椒の香りがふわっと広がるんですね。そしてあったあったうなぎ、そううなぎの味もちゃんとする、食感もする、不思議なコロッケ、うなぎの入ったコロッケ初めて食べますよさあビールの次、レモンサワーを注文しました。僕レモンサワー大好きなんですけど、これいろんなお店によって味が違うじゃないですか。なのでね、初めて行った店でもレモンサワー飲んでみます。するとどうですか、これ酸味強めのレモンサワーです。甘みは一切ないです。王道派のレモンサワーだと思います。さあうなぎもんじゃコロッケに続いて食べたい商品がもう一品あるんです。それがこちら、ナス味噌炒め。僕ナス味噌炒めも好きなんで、これいろんな店行くとついつい食べてしまうんですけど、ここのナス味噌、これねナスの切り方もお店によって違うんで面白いんですね。さあ早速いただきます。するとどうですか、このナスに油が染み込んで食感ちょうどいいんです。そこにひき肉と味噌の甘めの味が絡みついてるんです。そしてここのナス味噌、ピーマンが入ってるんですね。ナスピーと言ってもいいかもしれません。このピーマンのちょっと食感のある感じ、これもいいんですね。いやーどうですか、この照り、ナス味噌の照りの輝きと旨味、これ比例すると思うんですよ。ここのナス味噌美味しい、今度行ったらまた食べたい。そんなナス味噌食べていたら口の中さっぱりしたくてね、お茶割り頼んでみました。このお茶割りもレモンサワー同様、お店によって全然違うんでついつい頼みたくなるんですけど、ここ太郎丸のお茶割り、お酒が強烈インパクト、お酒濃いめですよ。もう酔いたい人のんべえにはたまらないって感じです。さあ続いてもう一品食べたいもんがありました。それは焼き黒はんぺん。静岡といえばおでんと黒はんぺん、これわかるんですけど、西の浜松に来るとその色合いがだいぶ薄まってる感じがするんですよね。あんまりお店で見かけないんです。ただここ浜松太郎丸に黒はんぺんあったんでね、注文してみました。その黒はんぺん、薬味のネギと生姜を乗せてパクッといただく。もう味はだいたい想像できてるんです、何度も食べてるんで。どうです、いやあの味美味しいですよ。苦味のある黒はんぺん、これね酒のつまみにすごくいいと思うんです。どうですか今回の太郎丸、もんじゃコロッケ食べて、甘めのナス味噌炒め食べて、最後に苦味のある黒はんぺんを食べると、これね流れがいいじゃない、自分で言うのもなんだけど、そこに苦味のある黒はんぺんからの濃いめのお茶割り、いやいい夜じゃん。なんだよ太郎丸、来てよかったよ。食のイメージは町のイメージとも言うからね。マジウマ、おはようございます。ということでね、今日はちょっとね肌寒いんですけど、足を伸ばして浜名湖の方へ行ってみたいと思います。ということで浜名湖を目指して浜松駅から路線バスで向かいます。運賃は大人620円、所要時間は約50分。ちょっと長旅になるかな、頑張っていきましょう。さあ浜松駅を出て約50分、念願の浜名湖が見えてきました。初めて来ますよ。ということで降り立った場所、観山寺温泉です。いやこの観山寺温泉、まあ、温泉って名前がつくくらいだからね、温泉街なんだけども、まあ、とりあえずねちょっと浜名湖を見てみましょう。はい、さあ浜名湖を眼下に見下ろすことができる展望台を目指します。もうあれだね、絶景を見るには苦労しなきゃいけないというね、必ず登った先に絶景があるっていうね。登る前にお参りしてきましょう。お邪魔します。さあ上を目指して頑張れ頑張れ。よし、あと30メートル。しかし風が強くてね、山が泣いてるよ、すごい。
さあ登った先、展望台から見える浜名湖、どうなのこれ、風強いけど景色はいいのこれ、どうなのよ。なんだろうな、なんか思ったほどじゃないね。いやー、浜名湖ってとっても広いんでね、見る場所から見える景色によってこれ印象違うんじゃないの。うん、そして行く日の印象も違うと思うんですよ。今日これ見て、風強い、波高え、怖っ。ということで、ここ浜名湖に来たら食べていきたいもの、うなぎだと思うんです。でもうなぎだけじゃないんです。今回浜名湖でうなぎ食べません。じゃあうなぎ以外何食べるのって言ったらね、まあ多分これで間違いないと思います。はい、ということで向かった先はうなぎ和食どころの松の家って。何、結局うなぎ食べるのって。いやいや、ここ来たら牡蠣カバ丼っていうのが有名なんです。そう、浜名湖はうなぎだけじゃない、牡蠣の養殖も有名なんです。そしてこのお店、孤独のグルメのあの人食べに来てるらしいんです。ほら、孤独のグルメ、これメニューになっちゃいました。これ全部で5,000円でもね、今回一人なんでこんなに食べることできないんです。でも五郎さんが食べた牡蠣カバ丼、これ食べたい。もちろんその目的でここに来てるわけですからね。さあ、念願だった浜名湖の牡蠣カバ丼、どんなもんなんでしょうか。さあどうですか、これが松の家の牡蠣カバ丼。ほら、牡蠣が5個入って、しかもその牡蠣ゴロッとしてるよ。さあ早速いただきます。するとどうですか、牡蠣カバ丼というぐらいですよ。カバ焼きのタレの味がね、もうこれ濃厚、強烈インパクトなので、牡蠣食べた後すぐ白飯を口に入れたくなるんです。さあこの牡蠣、もうちょっと小粒なのが出てくるのかなと思ったら、ゴロッとボロッと、なんだこのでかさ。浜名湖の牡蠣って結構大きいんですね。ほら、そして見て、プリップリ、もう口に入れる前から美味しそうって感じなんですけどね。口に入れるでしょ、これ本当にうまいんです。あ、そうそう、柚子の味もね、ほんのりとするんです。そして玉ねぎの甘みも相まって、牡蠣の味付けの甘み、玉ねぎの甘み、甘みのダブルパンチ。さあ牡蠣カバ丼の箸休めにおつゆいただくんですけど、これ磯の香りがふわっと広がってね、なんだか心をほっと落ち着かせるような感じがするんです。いやー、いいですなこりゃ。そんなおつゆを飲んだ後に、この濃厚な牡蠣カバを求めたくなるという、口が求めちゃうんです。そして今度はまた口の中さっぱりさせるために、この小鉢いただく、これメカブだと思うんです。やっぱり濃厚なものを食べると口の中さっぱりさを求めるという、酸味が効いた酢の物のメカブ、まあちゃんと考えられていますね、小鉢もね。そしてそこからの牡蠣カバ丼と、ちゃんとねこういうサイクルになっているんです。さあ一度食べてみたかった浜名湖の牡蠣カバ丼、最後の牡蠣です。いや本当に来てよかった。浜名湖でしょ、牡蠣でしょ、 B 級グルメなの。いやそんなことない、美味しいよ、ガチうま。さ、すっかり日が暮れてきましたけども、続いてはですね、やっとというかついにというか、ズバリ浜松餃子食べます。ということで向かった先は浜松で、これもう有名、むつぎく餃子。昭和37年創業のむつぎく、楽しみにしていたんですけど、店内写真動画等のウェブ上への引用転載は固くお断りしているんだって。気になる人は実際食べに行ってね。僕昔からビール好きでよくビール飲むんですけど、ビールってこんなに美味しかったんだ、いやもっと美味しいビールってあったんだって気づかせてくれたのが、静岡県もちむねが生んだクラフトビール WCB のビールなんですね。で、その WCB のビールがここ浜松に去年オープンしたということで、これは行かなくちゃいけないじゃないですか。ということでやってきたのはウエストコーストブリューイング浜松店。
そう、僕に本当のビールの美味しさを教えてくれた持宗生まれのクラフトビール WCB のビール、1年ぶりです。会いたかった。さあ、そんな WCB での一発目のビール、これ WCB の定番スターウォッチャーからいきます。さあ、この WCB のスターウォッチャー、これウェストコーストブリューイング初醸造のビールなんです。さあ、そんなスターウォッチャー、アルコール度数は 7%、 そしてオレンジ、マンゴー、ブドウなどのフルーツ感、口の中に広がりつつもしっかりとした苦みを味わうことができるんです。さあ、まだまだ飲みたいビールがそこにある。続いての一品はパーティースター。アルコール度数は 8.5%、 そして東京目白のブルワーとの初コラボ商品なんです。さあ、そんなパーティースター、いただきます。すると一口飲むと分かります。これ僕の好きなタイプのビールです。いやー、すごいよこれ。というのも柑橘系が強烈インパクトのビール大好きなんでね。いやいや、すごいこれ。オレンジ、ピンクグレープフルーツ、そしてスムースな口当たりはダンキーな余韻を漂わせながらも、リンゴが来ちゃったよおいおいって感じで、これアルコール度数ちょっと高めだしね、ガツンとしたインパクトもいいよこれ。いや、もう帰るか、酔っ払ったし。だけどやっぱせっかく来たからもう一丁行くか。ということで最後の一品、ホップエスケープ。そのホップエスケープ、アルコール度数は 5.5%、 やっぱり柑橘系のビールなんで頼んじゃいました。さあ、これも初ホップエスケープですね。初めて口にします。いただきます。するとどうですか、ホップ感、いやいやいや、ドライ感、ラガー、つまりそれとも IPA、 どっちなのこれ。思考が停止しちゃうよ。それは飲みすぎだけではないんだからね。みかんやパイナップル、甘いトロピカルフルーツのアロマ、いやいや、すごいよこれ。もうね、小難しいことを考えなくていいです。黙って飲みましょう。バクウマ。あのさ、帰ろうと思ったんだけど、ちょっと気になるバー見つけちゃったんだよね。せっかく来た旅先だから、もう一軒行っちゃいますか。あ、すいません、入っちゃったよ。いやいや、じゃなくて、逆にあの7月を、持ち月、これもうマグロ、マグロ超えれる。え、この辺で食べれるんですか。食べれる。よし、じゃあ来年の目標できたじゃん、持ち月を食べる、うん、一元さんにおしぼりなんか出した日には10万いくっすよ。あ、俺出てなかった。俺でお会計、うん、それお会計。ええー、いや、嘘まんまだよ。さて、今回利用したホテルはこちらのホテル、浜松駅南口から徒歩2分という好立地。お部屋は標準的なシングルルーム、まあちょっと狭めといえば狭めなんですけど、よくありがちなビジネススタイル。白を基調とした清潔感が好印象でした。そして朝食は食べ放題ビュッフェスタイルでした。うん、これいいね。そんなホテルの料金、新幹線とのセットで21,400円。うん、これだけでも安いのに全国旅行支援で8,560円引き、さらに地域クーポンがついちゃって、うん、お得な浜松旅になっちゃった。さ、今度はですね、荒井町駅という駅前にやってきました。というのもですね、ここはですね、地図でいうと浜名湖の一番下の方、もうすぐそこが海なんです。ということで、静岡で海、そして港があるっていうことは、そうです、もうシラス食べます。ということで、シラスを食べることができるお店、それはこの荒井町の駅の向かい、この建物。壁にある看板見ると、うどん、そば、定食、まあ何でも食べられるようなね、食堂スタイルのお店だと思うんです。さあ、そんな食堂スタイルのお店、葉月で食べるシラスとは。
そうです、釜揚げしらすとうどんのセットなんです。いやどうよこの綺麗なしらすの数々、何匹入ってんのこれ。さあ早速醤油をかけて薬味をかけていただきたいと思います。いやこれね、食べる前から期待が持てます。そしてしらすの上に乗った生卵、これを溶かしてですね、錦糸卵、海苔なんかと一緒にぐちゃぐちゃに混ぜて食べる。するとどうですか、卵の甘み、海苔の風味、ネギの辛み、そしてしらすの甘みが噛めば噛むほど口の中うわーって広がるんです。いやこれしらす強烈インパクト。さあ今度はセットでついてくるうどん食べたいと思います。伺ったこの日は肌寒かったんでね、あったかいうどん身に染みると思うんです。それではいただきます。ずるずると吸います。するとどうですか、なんかしらすがメインでついでのうどんだから、んどうなのと思ったんだけど、これねコシがあるうどんなんです。いやそしてね、たっぷり入ったわかめ、これシャキシャキ、うどんと一緒に食べると美味しいんですね。いやそしてそれから釜揚げしらす丼戻るんですけど、これ見て丼の深さ、すっごいご飯の量が大量なんです。まあしらすもね大量に入ってるんですけどね、これお腹いっぱいになりますよ、満腹になりますよ。さあ今回浜名湖と太平洋の間、荒井町で食べた釜揚げしらす丼、納得です。徳馬、今回の食べる浜松、完全にね予算オーバー、ちょっとねお金使いすぎました。でどうしても今晩うなぎ食べたいんで、うなぎ代稼ぎます。ということで向かった先はボートレース浜名湖。この浜名湖競艇場、日本一水面が広い競艇場なんです。そんな浜名湖競艇で一発当てて高いうなぎ食べてやるぞ。全然わかんないからちょっと他人任せにします。困った時の人頼み、予想屋か電話、どっちか選びます。すると電話に決まっちゃいました。もしもし、おはようございます、電話しました。大丈夫今大丈夫、ちょっと今ちょっと YouTube で浜名湖にいるんですよ。それで小山さんのちょっと協定の様子を聞きたいんですよ。浜名湖の協定の予想、はい、125ね、152も、うん、あと135、153、ありがとうございます。これで当てて、まあありがたいか当たるか分かんないですけど、すみません、いやもうまあ分かんない、ありがとうって当たってから言ってよ。そうだね。さあ浜名湖協定運命の第6レース、うん、頼む横山さん。だったよ。243、278倍。どういうことよ。協定負けちゃったけど、やっぱりうなぎ食べたい。向かったお店は浜松の老舗うなぎ藤田。うなぎ藤田は創業明治25年、浜松の地でうなぎにこだわる4代続くうなぎ専門店。そんな老舗店のうなぎ、これどれ選ぶの、一番安いの貧乏くさいしね、せっかく来たから高いのいっちゃうか。ということで選んだうな重3分の4匹徳山行っちゃいました。静岡でうなぎ選ぶと関東風のふわふわ、そして関西風のパリッとした感じ、これ両方あるんですけど、藤田のうな重、これふわふわ見てわかります。そして口に入れる、するともうその通りふわふわのうな重なんです。これはまさにふわふわインパクト。さあそんな藤田のうなぎ、ふわふわだけじゃないんです。味の方はというと、うなぎ本来の味を楽しめることができるような味、
つまりタレは薄く塗ってある感じなんです。これって雑味のあるようなうなぎじゃないってことですよね。もうそのまま勝負しているって感じなんです。さあ、うなぎの箸休めにお漬物行きます。こういう高級店のお漬物って多分美味しいと思うんです。するとどうですか、やっぱり美味しいんです。お漬物にもこだわってると思うんです、高級店って。まあそういう感じがすんのかな。いや、とにかく箸が休まらない。さあ、うなぎお漬物ときたらお吸い物いきます。このお吸い物、ただのお吸い物じゃありません。肝が入っているんです。この肝吸いも同じようにセットでついてきますからね。いや、その肝ありました。どうですか、この肝結構大きめですよね。それでは肝だけいただきます。するとこれ食感、やっぱね、肝って食感がいいと思うんですね。さあ、そんな肝吸い飲みつつうなぎ半分まで来ました。そこで出てくるのはうな重に、これもうね、セットですよね。さあ、かけてますよ。これなんだと思います。でもわかるでしょう、これ山椒かけます。すると山椒の香りがこのね、卓上にふわーっと広がって、もうこれだけで食欲をそそるんですけど、なんでうなぎと山椒ってこんなに相性いいんですかね。やっぱ山椒かけた方が美味しいと僕は感じるんですけどね。さあ、浜松の思い出かみしめてラストスパートです。いやー、一度でいいから行ってみたかった高級うなぎ店、それも浜松のうなぎ店、浜名湖のうなぎを食べる。いやー、これね、今回の浜松グルメの目的の一つでもありましたから大満足です。徳馬、浜松って静岡県の中でも一番西にあるじゃないですか。もう目と鼻の先は名古屋、そしてその先は大阪ということで、静岡市よりももっとギラギラしてる感じがあったんですね。だね、もう全然想像違う。もう街は穏やかだし、人も気さくで、なんていうのかな、浜松タイムが流れているっていう、そういう感じですよね。もうね、浜松本当に気に入りました。はい、それでは最後に一言いかしてください。浜松の食事で心を豊かに、楽しかったでしょう。